日焼けしちゃったなって思ったら、水分をしっかり取ることっていうのと、ビタミンをしっかり取ってください。日焼けっていうのはやっぱり、火傷になるので、水分がごっそり抜けるんですよ。もうカラッカラ、砂漠。積極的に水を飲みましょう。っていうのと、保湿をしっかりしましょう。外部からもしっかり水を補給してあげる。っていうのもめちゃめちゃ大事になってきます。顔、まずね、一回冷やしてから、もろもろのケアをしていただければなと思ってます。ボディに関してもそうですけれども、一回冷やしてからしっかり保湿するっていうのを、まずワンセットにしてもらって、ミルクタイプとかローションタイプの、保湿液ですね、がおすすめですね。髪、頭皮も日焼け